キジバトや。毎度ご視聴ありがとうございます。今日はねちょっとお休みしてまいりましたというか、スズメがおるやん。年中休みだろうなんてねツッコミを入れられそうでございますけれどもね、ちょっと単調のことは片隅に置いてというかな出かけたんですがね、やはりこう気になると言いますかね、カメラを持って、出かけておりますのでね、見かける野鳥が気になっておるわけでございます。天気予報の方はねちょっと午前中は大丈夫ということであったんですがね、ちょっと早めに雲がかかってまいりましたかね。今日の目的はねこちらでございますね。黒滝というね、黒い滝と書いて黒滝、三木市、兵庫県の内陸部北播磨にあります三木市にありますね滝が有名でございます。ちょっと調べていただきますとね、素晴らしい映像なりね、写真など撮影されている方がありますので、名所といったらいいんでしょうかね。そういった場所にこちら近くの保育園児ですか、鯉のぼりをね作ってるんですよね。これがねどこやろうな、ウグイスが気になってますけどね、この子供たちの鯉のぼりを見るのがね楽しみで、こっち来たか。出かけてはみたんですが、ウグイスの鳴き声が気になってるね。どこやろ、こっちやな、多分この方向や。滝はねこのようなナイアガラの滝と言ったらいいのかな、北播磨のねそういった感じなんですが、子供たちのこの作品というのか、ちょうどいい風吹いてきてる、ちょうどいい風で、なびいてるというか泳いでると言ったらいいのかね。子供たちの想像力には負けますね。太刀打ちできないでしょう。皆さんどうでしょうね。思いというにはね、バリエーション豊かすぎてねちょっと圧倒されてしまいましたけれどもね、保育園児から小学校低学年ぐらいのね子どもたちのそういった作品、絵画とか創造物を見るのが大好きでございましてね、なんでしょう、ある意味天才と言ったらいいのかな、天賦の才と言ったらいいんでしょうか。そういったものにはね太刀打ちできないなということを思うと同時にね、想像力をかきたてられると言ったらいいのかな、そういった気分になるんですがね、こちらも小学生がね、近所の小学生が植栽した植物のようでございました。実はね今日はそれほど野鳥に、関心がないと言ったらいいのか、薄いと言ったらいいのかな、そういった方とね出かけておりましてね、これなんやわかるやろな、これなんやわかるやろなってね、これ聞いてますけどね、どうなんでしょう。野鳥に関心がないと言ったらいいのか、普通のね方と一緒に行ったわけですけれども、どうやらスズメとツバメの識別がね怪しいですね。カラスのことはどうやら分かったようでございますけれどもね、トンビ知っとるやろね、トンビ飛びのことですけれどもね、この辺りではトンビと言うんですが、それもどうやら怪しかったようでございますけれどもね、野鳥に関心がないというか、一般の方と言ったらいいのか、そんなものなんでしょうかね。野鳥の名前を知らずともどうってことはないんですけれどもね、知ってれば知っているほど、世界が広がるっていうこともあるんですが、そういった意味では私もまだ旅の途中でございますけれどもね、このチャンネルは兵庫県の内陸部北播磨からお送りしております。気が向いたらまたお越しください。そして野鳥たち、今日も一日ありがとう。